大森和代のいつもつながっているよ、わだらせトーク。はい、みなさんこんにちは。こんにちは。はい、こんにちは。先生、今日こちらは、はい、第2回わだらせクラブ総会の会場の都ホテルさんからです。はい、今日はいよいよ総会、はい、第2回目の総会ということ で、 です、ね、はい、よろしくお願いします。先生、今日もよろしくお願いいたします。お願いします。今からね、お弁当食べて歯磨いて、ね、総会会場へっていうところで、ね、はい、今プロデュクルビアントプロデューサーにラジオを撮っていただいてます。はい、はい、なんか今日はちょっとこんな花束も用意したりして、そんな内容も盛りだくさん、はい、あれもこれもたくさんですね。はい、髪型もちょっとなんかこんなんで、ちょっとまだこれ着替えるんですけどね、これからすごい大きなよりですね。ちょっとなんかチグハグになってます。そうなんですよ、はい、このなんでこんな格好してるか、また今日、はい、この後オープニングでお楽しみということで、はい、はい、またそのね、画像も流していただけたらなんて思ってます。そうですね、はい、今日はとにかく参加してくださった皆さん、はい、今日は北海道からも九州からも来ていただいてるということを、ね、はい、聞いてますのでね、はい、たくさんの皆さんにとにかく楽しんでいただく、はい、ね、そしてあの今日はお食事、豪華なランチなんですけれども、そうですね、こちらのお食事は、はい、皆さん参加の皆さんの大切な方たち、はい、肉体のない大切な方たち、はい、その皆さんにも食べていただけるという許可を神様よりいただいておりますので、そうなんですね、はい、一人分の料金で、はい、100人ぐらい食べちゃう方もいらっしゃいます、ね、その方によって何人かは違う、ね、そうなんですよ、100人ぐらい来られてる、ご先祖様とかなんかね、知り合いとかすごい肉体のない方が、おお、ごちそうじゃん。で、昔の方ってああいう、あ、でも今日和洋折衷なので、はい、はい、最後締めにご飯、味噌汁、漬物は出ますのでね、はい、お刺身も出ますし、きっと何か召し上がっていただけるものがあるのではないかなと思います。はい、やっぱり召し上がると味は変わるんですか、うん、味がね、多少変わるのでごめんなさい。あの都ホテルさんは本来は美味しいですからね、まあ、何百人も食べちゃった後のなんか、はい、都ホテルさん何食べてもちょっと味が抜けたなって思われないように、それは多くの方が食べに来られたということですので、ね、はい、ご先祖様もお喜びですね。そうなんですよ、あのそんなには変わりませんのでね、はい、はい、あの感じる方は変わったなって感じる程度ですので、はい、はい、皆さんも一緒にね、召し上がっていただけると思います、はい、楽しみですね、はい、先生、本当楽しみです、はい、ワクワクします。はい、ゆみ、はい、ちゃんもお願いします。はい、お願いいたします。はい、ではまた後ほど流させていただくと思います。はい、はい、第2回わだらせクラブ総会へようこそ。今日はありがとうございます。ありがとうございます。今日は、私の新しい新刊、5冊目の本になるんですけれども、わだらせシリーズではありませんが、大森和代のちょっと変わった子育て講座という本を出版させていただきまして、その出版記念も兼ねまして、今日は特別にあの出版社さんの許可を得て、前売りをさせていただきました。特別ですので皆さん1冊ずつで申し訳ございません。あの今日は最後まで一緒に楽しんでいただきたいと思います。この準備のために去年からみんなでまた準備をしてきました。何か楽しんでいただけたらなと思いますので、最後までよろしくお願いいたします。皆さんこんにちは、マツコの部屋666回、本日のゲストは岐阜県からお越しのスピリチュアルカウンセラーって言うんですって、大森和代さんです。どうも。この惑星には神様がいるようだ。ロッケ、これ、ねえねえ、ロッケ、ねえ、
ロケしてるの？はい、皆さんお料理の方は楽しんでいただいていますか？別に召し上がってない方まだ召し上がりながらでいいですので、お話をお聞きください。もし何かこう神様が降りられて話されるそういう時だけはありましたら、その時だけはちょっと集中して聞いていただけましたら結構ですので、今日はそんな堅苦しいというものではありませんので、タイトルはすごく堅苦しいんですけれども、はい、お話をさせていただくという時間ですのでお願いいたします。はい、あともう一つお知らせがありまして、まだこれは未定なんですけれども、こんな感じのものを発売させてもらうかもしれませんということで、今結構皆さん LINE っていうのをやっておられると思うんですが、その LINE の、スタンプっていうのを出したらどうですかっていうことを言われまして、私のこの、こういう感じの、ちょっと漫画っぽくしたスタンプっていうのを、こんな感じの今制作中ですっていう、これまだちょっと未定なんですけど、よかったらちょっとちらっと見ていただいてもいいでしょうか。文字はすべて私直筆でパワーを入れております。なんかこんな感じの似てるんでしょうか、ちょっと漫画っぽい感じで、文字にやっぱりパワーを入れないと意味がないので、全て手書きにしてくださいと言われましたので、全て手書きさせていただいて、このスタンプからもパワーを送っちゃえということで、多くの皆さんに若い、こうして見させていただくと、若い方も若い、皆さんもお若いですけれども、何かこう目に見えない世界をですね、もう少し一つ下の世代にもですね、少しこう何かこう皆さんと交流もするとか、やはり若い方も言えない悩みをいっぱい抱えてるんじゃないかなとか、そんな思いも込めまして、やはり若い方っていうとやっぱ LINE のやり取りとかしておられるのかなと思いまして、こんなスタンプまたその時はお知らせさせていただきますので、よかったらいろんな方にも教えてあげていただきたいなと思います。時空を超えるセミナーなんですけれども、前回はムー大陸の時代まで皆さんと共に会場ごと、帰っていったということをさせていただいたんですが、今回はどの時代でしょうかとお伺いしたときに、私には教えてくださったんですけれども、それはその日まで言わないことなのかなと思っておりましたら、そうしましたらそれは皆さんにはお話ししていいということで、お伝えさせていただきたいと思います。今回は、2600年ほど前に皆さんと共に帰らせていただきます。これはイエス・キリスト様の時代だとおっしゃられました。その時代まで皆さんと共に時空を超えて帰るということで、でそれに関してイエス・キリスト様が2月5日にメッセージをくださってたんですけれども、私その渡良瀬クラブの皆さんに お伝えしなさいっていう、去年2月に読ませていただいたメッセージも自分が受けたことを全く覚えていないメッセージだったんです。で今回も字は自分の字なんですけれども、この2月5日にこのメッセージを受けてたという記憶がないというメッセージでして、それをちょっと読ませていただきます。2016年2月5日11時28分イエス・キリスト様より、あなた方を時空を超え遡った時代へと連れて行きます。このことはあなた方の魂をリセットさせるために最も簡単で手っ取り早い方法です。魂をリセットさせるとは、あなたの魂の本来の状態へと戻すということです。大平和説法、最後まで聞いていただきましてありがとうございました。35番35番ストップ74番31番、おめでとうございます。
最後はなぜこの青毛羽と落としを歌わせていただくかと言いますと、皆さんの魂、昨日の魂、今日の魂、明日の魂、皆さんの魂は日々成長をしています。毎日同じ魂、同じ自分ではありません。昨日の自分、今日の自分、明日の自分、常に変化をしています。毎日がそういう意味では魂の昨日の自分からの卒業式ということもあり、まあ、今は卒業シーズンということもあるんですけれども、この青毛羽と落としを皆さんと共に魂の卒業式、いつも毎日変化している自分を感じながら最後一緒に歌わせていただきたいと思いますので、もしよろしければ、立っていただいて一緒に歌っていただけたらと思います。お疲れ様でございました。お疲れ様でした。なんとか皆さんにね、喜んでいただけたかななんて思って。そうですね、またアンケートもね、お配りしたので、はい、アンケートを読ませていただくのがね、ちょっと楽しみなんですけれども、はい、今日は先生、はい、会場も全部回られましたね。そうなんですよね、全員と握手できたんですよ。そうなんですよね、全員と、もうすごいなと思いましてね、はい、皆さんもまあご協力してくださったんで、そうなんです、質問とかそういうのはなしでってことで、はい、握手だけでバーッと、ね、プレゼント私にね、はい、回らせていただけて嬉しかったです。本当ですね、はい、あ、この方来られたなとか、はい、うん、その後どうですかとか、私の方が質問しちゃったりとかしてたんですけど、はい、すごく喜んでいただけて、はい、お顔をご覧になれるっていうのもいいですね、先生。そうですね、はい、で直接やっぱ触れるっていうのが ね、 そうですね、なかなか講演会の時も前から見させていただくんですけど、終わった後のサイン券がないっていうことで、はい、そうですね、なかなかね、はい、講演会後も握手したり触れたりってことができないので、はい、そうですね、はい、今日は本当に終わりまして、はい、私も楽しかったです。ゆみちゃんも楽しかったです、はい、はい、はい、よかった、みんながね、はい、やっぱスタッフさんもみんなが楽しい楽しいって思ったら、その波動がみんなにね伝わるかなって言って、スタッフさんにもね、失敗してもいいから楽しくやろうよって言ってたんですけど、はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございました。はい、なんかこうね、大平和説法もなんとかお話を、天津神様はね、神様は降りてこられて少しお話をしてくださったので、そうですね、はい、それも何か皆さんに魂に響くお話だったかなと思っております、はい、お料理も皆さんすごく美味しかったって、回った時に、ね、はい、お料理どうですかって言ったら、美味しいですって言ってくださって、和洋折衷なんで、最後ご飯味噌汁漬物が出るのがホッとするっていう、はい、そうですね、ねえ、やっぱり、ね、洋食も出てましたもんね。洋食も出てね、はい、前菜2品もう超洋食食べた後、はい、ボンと刺身が出てくるっていうのが面白いですよね。面白かったです ね、 ね、本当にね、はい、思い出に残る第2回渡良瀬総会となりました。はい、はい、皆さんどうも、ご参加の皆さんもありがとうございました。ありがとうございました。また成功を、参加されなくても成功を祈ってくださった皆さん、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、またお会いしましょう、はい、See you next week. Bye.